公園皇后杯全日本女子サッカー選手権大会決勝、アイマック東米レオネッサ対ゼフユナイテッド千葉レディス、ただいまより両チーム選手の入場です。皆様にご紹介いたします。本試合の開催にあたりまして、公益財団法人日本サッカー協会名誉総裁高間田宮妃殿下のご臨席を賜りました。これより試合に先立ちまして、公益財団法人日本サッカー協会第2組合会長の先導により、高間田宮妃殿下、朝日新聞社サッカー推進委員会江藤公弘事務局長が審判並びに選手を激励いたします。どうぞ皆様も大きな拍手で選手を激励お願い申し上げます。これより日本国国歌の斉唱を行います。